はい、皆さんこんにちは。株式会社レイブの内田です。よろしくお願いします。もうだいぶ日にちも経ちましたが、クリスマスがありましたね。皆さんクリスマスに何かパーティーやったりとかいろいろあったと思うんですけれども、実は私ディズニープラスっていうですね、ディズニーの動画チャンネルの会員登録をしているんですけれども、その中にですね、実は面白い動画がありまして、実際にお見せするのはさすがにできないんですけど、これどんな動画かっていうとですね、アレンデール城のクリスマスの巻っていうタイトルなんですね。アレンデール城のクリスマスの巻で、アレンデール城っていうのはアナとエルサが住んでいるお城ですね。でそこにお城なんで暖炉があるんですよね。で、その前でオラフがアナとやり取りして溶けちゃうよとかなんかね、そういうくだりがあった暖炉があるんですけど、でその暖炉、何も人が映ってなくて、ただそのアレンデール城の暖炉ので火が燃えてるんです。パチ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 って暖炉で火が燃えてる、その映像だけエンドレスでずっと続いてるっていう動画があるんですよ。でこれ一応1時間ぐらいの動画になってるのかな、一応ね。ですけど、ひたすらただ薪が燃えている、暖炉の薪が燃えている。たまにオラフがなんかね現れるのかもしれないですけど、基本的にはそれだけなんですよ。でパチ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 って焚き火の音がしてるっていうね、これだけなんですよ。で最初去年のクリスマスにというか、去年の冬にこれを息子がですね、オラフが映ってるからこれ見たいっつって見たら、ただの暖炉の動画なんですね。薪が燃えてる。でそのうち話が始まるのかなと思ってこうやって見てる。パチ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 、これ音聞こえるかな。音聞こえます、ね、今映してるんですけど、なんか映像映しちゃうとなんかいろいろ言われそうなので音だけで、これずっと映ってるんですよ。薪を燃やしてる暖炉が。なんでずっと見てるわけですね。もう誰も出てこないんですよ。で3分待って10分待って誰も出てこないみたいな。これそういう背景の映像なんだっていうことにようやく気づいて、で去年とかね、今年クリスマスの、家でちょっとパーティーチックなのをするときにね、小型のプロジェクターを買ったよっていうのは前に紹介したと思うんですけど、それで壁に映してですね、今家に暖炉ないので、暖炉が家にある方ってそうはいないと思うんですけど、暖炉ないのでね、ちょっとクリスマスの夜の演出として壁にその暖炉を映してプロジェクターでね、ちょっと部屋少し暗めの照明にしてみたいな感じで活用するっていうね、これすごく面白いと思いました。こういう使い方、今プロジェクター何でしたっけ、ポップンアラジンでしたっけ、シーリングライトにプロジェクターがついてるのも結構売り出してますよね。同じように、今その大型オラフが出てきた、オラフが出てきました、一瞬で、そのポップンアラジンとかみたいに、プロジェクターをホームプロジェクターっていうのがだいぶ浸透してますよね。で大型テレビもだいぶ普及してますけれども、やっぱりテレビって場所取るじゃないですか。でうちもそうですけどね、大型テレビってやっぱ場所取るのでちょっと邪魔だなっていうのがあるんですよ。でだったらプロジェクターでいいかなみたいな。で白い壁あれば壁でも映りますからね。でしかも今はバッテリータイプの持ち運びができる小型プロジェクターも多いんですよ。そうするとアウトドアでキャンプかなんかに行って、でそれこそね、ワンボックスカーの車の壁に白いシーツかなんかぶら下げてそこに映すとかね、とにかくいろいろ用途は広がって面白いなと思うんですけどね、小型のそういうプロジェクターも合わせておすすめですので、ぜひねお試しいただければと思います。で今日は今この見ながら話してますけど、ディズニープラスという動画チャンネルでアレンデール城のクリスマスの薪っていうね、薪って燃やす薪ね、ということで暖炉の木が燃えてる動画が1時間2時間ずっと続くっていうねものを紹介しました。そういう
使い方もあるんだな、映画とかドラマを見るだけじゃないんだなっていうのを、面白いなと思ってちょっとお話してみました。皆さんもぜひご覧になってみてください。はい、それでは今日は以上になります。ではまた、さよなら。